行っているか、行っているか、これか。おはようございます、おぎそです。行っているのかいないのか、それがよくわからない、よくわからないということで、定例の土曜日のライブ配信を始めたいと思います。9時30秒遅れました、40秒遅れました、申し訳ございません。なんか今日さっと終わりそうな気がするんですけど、よかったら質問を遠慮なくしてくれると。ポンさん、おはようございます。くるくるホイルさん、音も言っていますかね。マイクがなんか絶不調だったんですけど大丈夫かな、言ってるっぽいな。トシさん、 MM さんもおはようございますと。所沢暑くなってきましたと。スマイルひろみさんも、 SH さんもおはようございますと。言ってるね、大丈夫ね。でちょっとなんかねラグがあるんですよ。これ結構あるな、結構あるな。動いてる？まあいいか、行ってるっぽいね。ゆうさんも、あ、おはようございます。めっちゃ30秒以上ラグあるな。もうほんとシャッと終わりそうなんですけど、まあなんとかダラダラとゆっくりやりたいなと1時間ぐらいはいかないと。マスキング液をシャーッとしておきました。あとは、ちょっと スパッタリングでジェスを塗っておいたんですけど、すみません、今日はがっちり声枯れてるんじゃないかなと思います。日本でいう、いわゆる、飲みすぎましたってやつですね。飲みすぎまして楽しい夜でした。ありがとうございました。久しぶりに、飲み会でしてありがとうございました。ものすごい楽しい人たちと飲み会でして、本当ね、いろんな人とね、もう本当なんかすごいこう久しぶりの人に会ったんですよ。6年7年ぶりやったかな。もうちょっと泣きそうになりましたよ。もうそういう人となんかこうね、6年間ぐらい地下に潜っていたと言ってましたけど6年ですかって言って、セミですかって言って言ってですね。でもめちゃくちゃ優秀な人で、ああいう人はやっぱ話すと面白いですね。なんか昨日はそんな人たちに会わせてくれた、ありがとう。あ、空塗ってます感謝感謝。あ、でタイトルに何て書いたかな、不透明、うまく使いましょうやみたいなことを載せたような気がしますけども、ちょっと不透明もうまいことを使いながら今日は進めていけたらなと思います。ちょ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 ね、やっぱね面白いですね。なんか人って面白いですね。人間って面白いし、なんか高い人も世の中いるし、オペラとちょっとですね、ピンクを混ぜたようなものをちょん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 と、なんかシャッと終わりそうなんでね、今日なんか質問あったら遠慮なくしてください。なんかね本当にこうそういうところに呼んでもらえるだけでもね、もう無色透明人間になって肩書きとか関係なく、ね、単なる田舎の絵描きさんにいろんな人会わせたいと思ってくれる、そういうこう熱いパッションの人たち、社長、社長あ、おはよう、皆さんおはようございます。何の話やねんって。ふうみんさんも、横浜 M さんも、ちゃんまこさんも、キリンレモンさんも、ゆずみかん絵描き猫さんもおはようございます、ね、皆さんちゃんと挨拶できる。うちのなんかもうお兄ちゃんが最近すごいもう道行く人に挨拶してるんですよ。こっちゃなと思ってどんどん挨拶せーって言って、で昨日ね警察官がパトカーがフィューッと通って敬礼したら、パトカーの人2人が敬礼し返してくれたんですよ。めっちゃ感動しましたよめっちゃ感動しましたね。 あんな嬉しいですよね。あんなしてくれるとやっぱね素晴らしいなと思って、パトカーにお兄ちゃんと弟が敬礼、僕はもういつもするようにっつって、大きいものにまかれなさいと、貢献力にどんどんまかれなさいって言ってね、もう座右の銘は忖度ということなんで、私はですね忖度と長いものにはグリグリ巻かれろというのが私の座右の銘、皆さん知ってると思いますけど、いや
でその後、まあ、知り合いの刑事がいるんですけど、なぜ知り合いに刑事がいるか謎なんですけど、その人が、まあ、歩いてきて、でそんな話をちょっとしたんですよ。うちのチビたちがね、あれで、さっきこう、警察の人に、あ、すみません、解説とか全然してないですけど、パトカー通ったら警察の人、あれですよ、ちゃんと敬礼してくれましたよって言ったら、僕はしないけどねとかって言ってたんですけどでそのお兄ちゃんと弟に、あ、この人偉い人やからちゃんとしときって、敬礼しときって言ったんですけど、まあ、思いっきり私服やったからね、その刑事さんがすごい疑ってました。お、そんなこと噂をしていれば、どうした、何の話をしてんねんって感じですね。大概なんかね、変な人と飲んでますもんね。なんかね、絵描きの人と飲むことが本当なくなってしまってね。誰この人って言って、でもその人は東京バナナをくれました。ありがとうございました。ラフィーネの4号なんです、 4ですけど、僕8っていうのも買ったんですけど、もう全然これでも大きいのいいですよなんかね、4号がえらい売れてるとかいう話やったんですけど、まあ、全然8で1枚買いたいあるんですけど、ほぼもう 98% ぐらいまで買いたいあるんですけど、全然やっぱ8でも大は小を兼ねるということで、やっぱこう含みがいい筆ってですね、やっぱりこうもう一気にこういけるというか、ちっちゃい筆でちまちまやるとやっぱ塗りムラとかできますよね。でもなんか一気にいけるので、非常にそういうところは、あ、今日これ紙、あ、しっかりとこ塗っちゃった。紙はある種でございます、ある種でございます。でこのなんかこう水面が映ってこう空になっているところのところみたいなのはこうね、ストローク、こういうところがスピード感持ってね、ビューッとやって、でこの水がこう乾かんうちに、ちょっとですね、こういうところをキュッと濃くしたりとか、キュッと濃くしたり、こういうのが皆さんなかなかね難しいみたいですけど、キュッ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 と濃く。お、どうした、トト君、どうした、いいよいいよいいよ、おいでトト君、おいでね。シューッ、これはね、竹雄っていうところのね、なんかちょっと山の中のなんかなんていう桜やったかな、ババの山桜っていうとこがすごい有名で、もう近県からいっぱい車来てました、平日行ったんですけど。でこっちの方はまだそんなに有名になってなくて、それでもなんか僕はここもええなと思いましたけど、ババの山桜っていうところも菜の花があってですね、もうすごいなというところがあります。なんか本当一瞬で終わりそうやなどうしたもんかな。先日おっしゃっていた5月のイベントの詳細、これね、 SH さんギリギリ、来週にはお伝えできると思います。来週には、すみません、もう来週にはお伝えできると思いますのでね、昨日なんか僕は全然 OK なんですけど、なんかもうちょっとこう詰め合わなあかんみたいで、ごめんなさい、多分来週にはもうぜひいっぱい来てほしいんです。はい、もう桜っ子クラブでいいので、何さ桜っ子クラブって感じかもしれませんけど、桜でいいので、もうぜひぜひ皆さん、そのイベントですね、来ていただければと思うんですけど、まあざっくり言うと、まあ、僕一緒に絵描くって、あ、一緒にというか皆さんの前で絵描くっていう、あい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 、元気まりまり男くんたち元気かい、あいあい、でかい声、おわ、なんじゃその声は、あわわわわということで、ちょっとドライヤーをかけたいと思います。
すみません、チビがうるさいんですけど、あのですね、倉敷もですね、あの本当何にも予定決めてないですあのいや関西行きたいなと思ってですね、こうメンバーシップスペシャルサポーターになってくださっている方が若干関西が増えてきて、まあ、なんかそうやったら関西行きたいなってなんかふと思ったんですよ。それであの6月やからもう豆も心配やけど、6月ちょっと予定がないので、あ6月ちょっとって言ってその、ね、あのうちの妻パートナー家内、家内ちょっとあかんのかな、に言ったらええよって言ってね、優しいベリーカインドネスで、本当に皆さんあの本当ベリーカインドネスですよね。一瞬でええよって言ってくれたんで、もうえっと嬉しいと思ってですね。でただあの今回僕自家用車で行こうと思ってるんですよ、関西まで。お まさかって感じでしょ。でで例えば岡山に何時に着くかとかが読めないので、まあまあ、7時間ぐらいかかると。前こう四国に行った時もえげつないぐらい疲れたんで、まあ、何時に着くかわからんし、何時に出発できるかもちょっとわからんので、まあ、可能な限り朝早く出たいなという思いはあるんですね。で、まあ、もう朝3時とか4時もう起きたらそこ出たろうかなぐらいの気持ちではおるんですが、で、なんとなくこう倉敷の宿は取ったんで、倉敷で、何を6月何日だったかな忘れましたけど、という、まあ、メンバーのね、メンバーの方にはその告知はしてありますけど、で、まあ、ここあたりに、美観地区あたりかな、で車で行けるということは、まあ、油絵も加工もたかけるんですね、持って行けるから。なんかそういう午後夕方、まあ、夕方夜はもうちょっとなんかあれなんですけど、懇親会とかやってもええかとは思いながらも、まあ、ちょっとなんか友人が遊びに来るって言ってたから、ね、まあ、友人も共に一緒に飲めええかなみたいに思ってるんですけど、そんな感じでございます。すみません。名村さんの公式 X で昨日イベント告知されましたそうなんですよ。ただ出演者に関してはまだもうちょっと待ってって、僕はいい、僕個人はいいんですけど、なんか他の方がね、はい、赤坂さんそうなんでございます、そうなんか、あ僕じゃあ出ますって言うていいですかって言ったら、あそれちょっと待ってくださいと、よく分からんけど他の方がなんかまだなんかイベントの内容がこう悩んでらっしゃるのか、僕はなんかあの風景描きますぐらいの感じ、僕というかまあね、だからぼわーっとしてる状態なんでですねごめんなさいねぼわーっとしてるんですという感じでございます。ね、桜のなんか木のこう幹とか皆さん見てるとなんか黒に見える、まあ、写真のあれせいなんかな、なんかそんな感じが多いですよね。で、まあ枝とかを描いていくときに、まあ、ちょっとこう茶色と青とか混ぜて、ね、そうなんです、公式 X に出たから、あ言うていいですかって言ったら、あのノーって言われたんで、すみません赤坂さんごめんなさい、皆さんなんとなくね、おじさんの独り言やと思ってくださいなんとなくね、まだなんか完全にはゴーという感じで言われダメなブラブラブラということでございます。なんとなくさせてください、大人の事情と言いましょうか。で不透明とかねちょっと入れてみても面白いんちゃいまっかっていうことで、木なんかにちょんちょんちょんと不透明入れてみましたとかね、もうぜひぜひもうまたねそのちゃんとこちらも告知しますので、岡山に関してもまああのあこのぐらいにつきそうですわとかなんか適当にあれしますけど、まあ、車で行くからね、何時にその前になんかね尾道ぐらい寄りたいなとかね、尾道ラーメン食べたいなとかなんかそんなぐらいの気分なんですけど、で、まあ、関西も神戸に来てくださいとかね、京都か神戸どっちかにしょろっと寄ってで奈良に行こうかなみたいな感じなんですけどね、もう本当にその辺がこう 山下清志展絶賛佐賀県立美術館でやっております。良かったですよ。あやっぱりなんかねえ山下清志ってやっぱいいなと思いましたよ。もう切り絵とかちょっともうなんかやっぱ常軌を逸してる作品とかめっちゃあって、よかったらね佐賀県遊びに来てください。自称
観光 PR 大使。今回のモチーフも難しい順だったんですか。いや、なんか投票が一番多かったの確かこれやったと思うんですけど、それだけですけど、難しい順、あ、あの並び方、いや、あれ全然そういうことはなかったですよ。一番難しいと思ったの逆光のあれかなと思って、あれがこれが一番簡単やなと思ったんですけど、逆光のやつはなんかハルモニアでやろうかな思ったんだかな、なんかどうやったかな、なんか自分の中でなんかよいしょ、どんな風に思ったかな、あんま記憶してないけどな。まあ、あの視聴回数が稼げるというのアコギな、作戦に出ているわけです。もうね、もうこれ以上やるとさすがにもう一回だけなんかちょっとまた時間設定をいっぱい間違えて、昨日もなんか構図のやつもなんか夜中に上げてしまったりとか、なんか桜を描く動画もうこれで終わりやと思ったやつが、まあ、時間設定を思いっきり間違えたりとか、なんかそんなミスばっかりですね。あの鬼高評価もなんか上がってませんって言われて怒られて、すいませんって言ってめちゃくちゃ怒られたんですけど、はい、ありがとうございました。めちゃめちゃではないですかね。はい、東京で行きましたか。 X ありがとうございます。そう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 、ね、まだなんかね、まだなんかじゃ僕の方からなんかちょっとねすみません、もう僕も早いうちにね、もし東京以外から来られる方とかね、僕の場合言い張りますから、でなんか土曜日に関してはもう一回東京駅でもええかなとかね、上野公園っていうか動物園で絵を描くっていうのもおもろいかなとか、いろんなこと考えてるんですけど、どうなんですかね、まあ、天気がええかどうかなんですけどね、もうとりあえず祈るしかないと。ちなみにあさって明日あさってだっけね、あちらの方行きますけど、また長野県の方、まあ、これが多分一回秋は行けないので、一旦これで長野県の月曜日月火水と行くんですけど、あ、やった、晴れになった、よかったですね、白馬村ねえ、よかったですね、晴れになった。2日前、昨日かなんか見た時はなんかあれになってたんですけどね、雨マークが火曜日ついてたからと思ったんですけど、やったじゃないですか、晴れ男パワー全開でいきましょう。雨女が一人おるかもしれないけどね、北海道の方から来られる方、よいしょよいしょ、ちょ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 、やりましたね、嬉しい。枝もね、もうピシュッと描いちゃわないで、こうはっきり見えてるとこは描いていいんですよ、もちろんね。で、隙間からちょんちょんちょんとこう描いてあげる。やりましたね、晴れになりましたよ、めちゃくちゃ今日こっち晴れてますよ、見ての通り半袖ですからねもう本当とりあえずひたすら今お酒を抜かんといかんので必死のパチこいてますけどね。よし、もうね飲みすぎた、久しぶりにこうなんていうの、午前様的なやつ、日をまたぎました、2時ぐらいに帰ってきましたもうその6年ぶりに会った人がもう僕大好きな人でね、もう久しぶり泣きそうになりました。あー、もうなんかね、いろいろなんかあってもね、またこう戻ってこれる社会というかね、やっぱ能力ある人やから、すごい能力あるんですよ。何してはったんですかって言って表舞台出てへんかったら、やっぱりこうネット関係のことをゼロから勉強してやったって言って、あ、そうなんですか。まあいろんなこうコンサルティング系のことをやってて、もうすごいこう絶好調だった時絶好調だったんですけどっていう人なんですね。ね、断酒しています、晴れ嬉しいね。横浜 M さんも動物園ぜひか、あーいいですね、動物園が良いですって結構多いですね。ね、写真のトリミング動画すごくためになりました。もうどんどん言うて、もうあれね、もうタイミング失敗してタイミング失敗して、上げるタイミング失敗したから視聴回数があれなんですけど、ぜひぜひもうどんどん言うてください。もう横浜 M さんもね、またお会いできるかな。動物園ね、ちょっと
ね、動物園で、動物園そんなね、あでも土曜日だ多いか、人動物園人多いかって言ってもまあね、そんなあれですけど、上野動物園で勝手にね、あんな絵描いても別に怒られないと思いますけどね、わからないけど、まあ、怒られんと思いますけど、僕学生時代ようやってましたから、今禁止になったんですよとか言われたらどうしようもうすぐねお隣やったんですか、僕は上野動物園大学附属学部附属なんとかに行っていたんで、あのお隣で東京都美術館の横のね行ってましたから、皆さんもね動物園意外といいですね。白馬嬉しい、いやー昨年の春が確か中日雨降ったみたいな感じだったんですよね、白馬ね。でもね良かったですよという感じで、2層目を書いていっております。もうほんとシャッと終わりそうやな上野は入園に並びます。そうなんや、僕ほんと昔ガンラガラやったんですけどねもうその20年以上前の話やから、学生1998年とか9年とか学部の 2,3 年生の時とかはよう行ってましたよ。東京芸大入ってやったーっちゅって、もう動物園があったりね、もう告白とかな、だから上野のなんか別に告白とかを書いても国立博物館ね書いても面白いかもしらんし、あそこのなんか黒田記念館あたりとか、まあ、あの辺ってあれかな、書いてもおもろいかもしらんしと思ったりしたんですけどね、なんかね上野のあたりとかはどうなんですかねと思って、ちょっと濃厚マシマシ系でいきたいと思います。ここのこう影みたいなのね、しっかりとですね、お静かになったところ見ると庭のあれ夏地作りやったのな。まあ毎年あのトマトは植えますけど、トマトとあと何にしようかなと。かぼちゃとか可愛いんですけど、なんかねかぼちゃとかなんかもいいですしね、何がいいかなと。今現段階やったらほぼ桜見えてませんもんねちょっとドライヤーで乾かします。土日はすごい人ですよと、なんかゾッとしましたそうだよ、もう嫌やな。じゃあ
そんな言われたら、まあ、気持ちが一気に冷めましたね。で、ちょっとですね、不透明系の色をあれして、めっちゃ気持ちが冷めてしまったあと大学は勝手に行ってください。僕は知らないです。そんな引率の先生やりたくないので、なんか変な、ちょっと皆さん僕にちょっと頼らんでくださいね。もうそういうの嫌やから仕事辞めたんで、はぐれるのか心配とか、そんな大人なんで勝手にやってくださいそんなのもううんざりしてるので、それが嫌やから仕事辞めたのにまだそんなことやるのとか、もう今ゾッとしましたんで、皆さんのコメント読みながら、知らんです、勝手に大学なんか、今春画展、芸大の美術館春画なんとかって面白そうなのやってますんで、勝手に行ってください。はい、もうね、なんか嫌ですよ、やっぱなんかそんなん言われたらもうめんどくさいですよ。もうそんなんね、もう皆さん大人なんやからね、自分でやれることは自分でやってください。はぐれるかとか言われてもね、芸大の美術館、芸大の見学なんても自分らで行ってください。そんなんね、大学美術館でなんか展覧会やってたら来ない、建物の中は入れへんけど、僕もそんなんいちいちもめんどくさいので、よろしくお願いしますね。そんな嫌で仕事辞めたっていうのもねごめんなさい、急に突き放してるようですけど、ちょっとその辺はね、なんか質問あったらしてください。トリミングの動画、おはようございます。先日の鬼好評、スウェーデンのひなさんの写真シアターありがとうございました。ということで、動物園は池の方が空いてるかも。まあね、新のバズの時、僕一応あそこ10年通ったんで、なんとなくはもちろん知ってるんですけど、今はやっぱりそのインバウンドですごいんですか、なんか一気に気持ち冷めました皆さんから多いとかあれとか言われると、もう一気に冷めたな。一人でどっかで絵描こうかな、それが一番平和かな。なんか気持ちがギューと、僕本当にそういうところも超天の弱なんで、冷めると一気に冷めますんで、あまり真面目に一生懸命やりたくないんです。わかります、世の中ね、ちゃんとしようとする人もいますけど、僕はもうちゃんとしたくないから、この自由なスタイル、自由な生き方を選択させていただいて、でもなんかどこかでね、やっぱりこう決まり事が決まっていくというかねお、元気、まあ、ちょっとピンク系みたいなのを置いていってるんですけど、ピッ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 とね、でそこにまた白をね、よいしょ、大変ですよ。どっかの大学のね、大学生さんが旅館うんぬんかんぬんみたいな ありましたけど私たちはわざとじゃないんですよ、私たちは本当わざとじゃないですけど、まあ、ある時僕もやっぱ引率の先生的な感じで、とある施設に行って、で、まあ、私はもう途中でもうおっちゃん寝るわな言って、さっき寝て、でその後もこう若者たちはこう、まあ、これを友人の王くんの話にしておきましょうね、私じゃないですけど、友人の王くんがその引率の先生で行って、あれでね、僕は寝た後、次の日の朝ですね、そしたら寝た後、まあ、若者たちはわしゃわしゃ、私じゃないですけど、私の友人の王くんが寝た後、まあ、わしゃわしゃ皆さんやってたらしいですよね。でなんかまあ盛り上がりすぎて、なんかこう端の方にあったあれをそこにこうちょっとポンと飛び乗ったら、そのままこう座布団からまたパンパンってバウンドして、ちょっとだけ壁がなんていうかね、破損してしまったということがあって、で翌朝起きたら、ある女の子が僕のとこ来て、あ、僕じゃないな、僕の友人の多くのとこ来て、先生もう大変ですとかって言って、いうことで、もちろんね、すぐ宿に謝って、その修理費をですね、みんなで折半したりとかしました。そんな嫌なんです、もう本当大変なんですまあ僕もちろん多く払ってあげたりするじゃないですか、そういう時はね。はい、もう皆さん引率の先生とかも、もう二度としたくないということがあります、ね、透明水彩は油絵の毎日と描いてありました、
スウェーデンの応援があまりにもひどいとねという、おはようございますと質問ですと、いいですよ。ちょっとこうピンク白ウルトラマリンとあれを混ぜながらね、皆さんね、もう超甘の状態なんでね。でまたこう少しそうするとこう分離色なんでこうちょっと分かれてったり、そこにまた白入れたり、もう不透明をうまく使いましょう動画とかっていうサブのタイトルにしてますけど、まあ、この青さみたいなのはある程度こうつけとかんとこういう効果出てきませんけどね。先生がの水彩、やりたいという、僕のなんかコメント欄がなんか見えへんな全部。まあいいか、もうひねくれてるんですよ、もうしゃあないですよ、もう私はひねくれマン、ひねくれ大将、ひねくれじじい、ひねくれおじさん、ひねくれ。でちょっとねこう桜にも陰影がある、多少あると、この辺はちょっと影のあれかなとかね、右上の方少しこうちょっとこう、なんかね私の友人の王君はその卒業旅行もうついていきたくないですよ、もう勝手に行けやっていう感じですけど、いや先生もとか言われて、あ先生もとか言われて、なんか友人の王君はなんか何度か行ってたらしいんですけどね、なんかある時こうよ上級生の希望でするような要望で後輩たちがなんかこう考えるみたいな感じのなんか卒業旅行をやったっぽいですけど、もうとにかく安くみたいなね、なんかもう ここは嫌やっていうようなところに泊まったこともあるそうですし逆にディズニーランド行きたいって言って行った人間 4,5 人やったっていうこともありましたしね、いろんなことありますよ世の中ね。ディズニーランドやったな確か。そこでその友人の多くはなんとか会で内閣総理大臣賞やっていうのを連絡もらったというあそうやさ、ディズニーランドの中におったなはい。雪国のあれはどうさ、 SH さん、透明水彩は油絵の前に一度描いたのですが、マスキングも知らずスケッチブックが込むでいいのかな、旅にボロボロになり髪もヨレヨレになり思い通りいかずカオスを経験したせいで、いや髪の種類でしょ多分、画用紙かなんかに書きはったんじゃないですか、やっぱ水彩紙ちゃんと水彩紙に書かんと多分ダメやと思いますよ、多分画用紙に書いたらもうね、うちのチビとかが書いてるような画用紙とかに書いたらそらボロボロになりますけど、多分もうそれは髪のあれで一瞬で解決できますよ。引率の先生話ね、友人の奥の話ですけどね、車7台で連なって行ったことあるもんな、もうゾッとする、今思い出した、7台って、この辺にもちょっとですね、この不透明、を使いながらですね、進めていってます。まああれです、何やったっけ、チャイニーズホワイトを使っていってます。まあいいんちゃうのっていうのが僕の考え方です。あんまね細かいこと考えていいんちゃうのと。質問ですからヨッコさん来てないですよ。多くのエピソード面白すぎる友人の奥くんね本当に、だからなんかこう例えば倉敷行くとかも何時に行きますとかこう決めたくないんです、だからごめんなさいね、ただ午後かなぐらいのね、8時間7時間ぐらいかかりそうなんで、でなんか翌日こう京都に行くか神戸で絵描くかも、まあ適当まあ適当あんま真面目に考えたくないと、宿だけは取っといてるんですけどね、という感じで、またしっかり乾かします、もうそんなことばっかり繰り返してます。
すみません、乾かしました。言い切りの強い絵ってやっぱりこう絵の具とかをしっかり混色とかしてこうだと置けていたりとか、あーだとか、いやこんなんかな、こんなんかな、チュビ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 とかやってるような絵って言い切りはそんな強くないと思うんですよね。どうかな、自信ないわ、こうかなかなっていう、例えば線一つとかね、どっちかというとそういうこうもう自分で自信持ってこうです、こうですって言ってるような絵じゃないですかね。僕は公表会とかで言ってますか、そういうこと。すみません、もうそれぐらいですね。でちょっとおまた隙間とかを描きながら、あ、枝とかを描きながら、まだマスキング液剥がしてませんけど、お少しこうねじねじねじとこう密度を上げていくような仕事をしていっております。この段階で美しいですか、ピント合ってるか、まだマスキング液とか剥がしてないので、髪の白さみたいなのは出てね、でなるべく髪の白さみたいなのはもう今の段階塗り全て塗ってしまうぐらいの気持ちで、枝白馬の方はどうかな、まだ桜とか咲いてますかね、どんな感じかな。そうか、もう桜の動画もやらんとか言ったくせにまだもうちょっとあるからごめんなさいね。もう来年のため撮っとこうかな、ね、もうほんと桜、あとはアジサイもう本当によく分かりやすく4年もやってると視聴回数取れてありがたいなっていう感じなんですけどね。あ、撮りましたよ赤坂さん、何やったっけ、あれの動画リクエストも撮って、これから飛行機とか乗ってる間に編集とかするんですけど、撮りましたよ、何やったっけ、忘れた下地材ね、下地材の比較実験動画撮りましたよ。もう久しぶりに比較実験やりましたよ。あんまやりたくないんですけど、夏井田さんもおはようございますと。あ、そういう言わんといかんことはあった、そう今日の12時から、夜中12時ぐらいまで初めての2公表会というあれ企画をやっておりますので、募集をしますので、よかったらですね、出したことないとかね、お金ないとか、もちろんね、もう皆さんのご支援があっておじさんもなんとかできているので、メンバーに入ってもらえるとそれはありがたいですよもうね、こんなんね、もうボランティアおじさんはもうね、香木をやめたのでね、やっぱね、皆さんに香木だった時に死ぬほどこうね、そんなんやったんですけどね、その時出してたけど今出さなくなったって人もね、ちょっとメンバーになってもらえたりとかするとおっちゃんもね少し助かるんですけどね。下世話で申し訳ない、もう子供たちが食べ盛りになってきまして、お兄ちゃんは朝パンを2枚から3枚食うようになってきまして、はい、大変です。世の中は賃上げ賃上げと言ってますが、私は絵の値段を2016年から上げておりません。もう上げてもいいんじゃないでしょうか、画廊さん見ておりますか何の話とんで、アブソルバン、ごめんなさいね、芸大の文化財保存の研究室が赤原うんぬんかんぬね、もうそうそう、まあなかなか本当のことわからんから憶測で話せんけど、先生も僕なんかちらっと、僕が学生時代に多分博士課程、大学院の時博士課程からおられた人やと思うんですけどね、その前の先生木島先生っていう先生 でその前の先生は宇多田先生っていう先生で、ね、もうあんな全国紙になんか載って、僕のところにもなんかいろいろ来ましたけど、そんな憶測で話すことちゃうし、こんなとこでコメントせんでいいと思いますよそんなコメントね、もうあとは大学が勝手に調べりゃいいんじゃないですか、ということで
分版の動画ね撮りましたよ。でもね、あの結論から言うと、あのやっぱすごい平滑に綺麗にアブソルバン行きましたよ。あ、ちょっとジェッソー成分似てるから同じようなもんちゃうんと思ってたんですけど、あのちょっと違いましたよ。なんかね、なかなか。あとはもう一つ動画撮ったんですけどね、あれアキラとデュオ、アキラとデュオですね。アキラとデュオ。アキラとデュオというね、なんかちょっとジャ元ジャニーズみたいな名前ですね。アキラとデュオ。アキラ、アキラ、アキラ。草上さんのありますよね。とホルベインさんの。あれを両方買ってですね、あの試してみたという動画も撮りまして、あの多分 2,3 週間後に編集が終わってくれれば嬉しいかなと思ってます。そしてようやくこう細いちょっと筆とかを使いながら、まだマスキング液とか剥がしてません。これめっちゃ細い線引ける、すげえ。王中尾、何王中尾って何、王中尾。絵が値上がりするならメンバー入った方が得かもしれない。ちょっと意味がわからん。どういうこと。よいしょ。お得とかでなんかね考えられるのあんま僕好きじゃなくて、なんかね得とか損とかもうねそういうことじゃなくね、なんかこう日本人がそういう考えが少しこう変わってこんと世の中良くならんよなっていうふうに思っている人です。なんでも損得でね、何かが安い、たまにありますもんね。100円ショップのあれでこうこんなんがどうですとか、もうそんなんじゃなくそんなんじゃなく、いいものを作るということとかね、いいものにお金を払うとかっていう感覚をもっと持たんと、この国は未来にね残していけるのだろうかということをよく考えてます、ということを昨日投資家の人とお話してました。えげつない人と会いました。どれも画材屋行くと気になる人が多そうな画材、再生数、いや渋すぎて期待はできないです。渋すぎて期待はできないですが、まあ、ざっくり言うとアキラ、に関してはアルキド樹脂というもので練られているんですね。で結構その草壁さんはすごい丁寧で、ホームページに ものすごい質問事項まで、この画材に対するこう質問事項、多分こう送られてきた質問全部載せてるような感じなんですよ。でめちゃくちゃこう僕は動画作る前にそれ読んで分かりやすかったです。まあ、簡単に言ってしまうとアキーラっていうのは樹脂、アルキド樹脂絵の具なんですけど、作られた目的としてはアクリルほど、アクリル絵の具ほど乾きが早くないような、ちょっとこう油絵に近いような、でも油絵ほど乾きが遅くないような絵の具、として作られた。なんかすごいこうなんか目的としてはそういうことだよなと。でデュオに関しては水で溶ける油絵の具ということで、まあ多分こうテンペラという状態、なかなか説明が難しいな、水と油って混ざり合わないんですけど、唯一こう自然界の中で混ざり合う、自然界の中で混ざり合うものがあって、それ卵なんですね。黄身と白身、白身が油、黄身が水分みたいな感じ、どっち逆間違えてる、まあ、そのでそういうものの作用みたいなのを生かして、油絵の具っていうのはどうしてもこう匂いがダメな人とか、ね、いたりするんですね。テレピンとか揮発性のこうガソリン系の匂いだったりするから、でそういう人とかにこうあれできる、なんていうか
使ってもそんなね問題ありませんよっていう感じの画材かなというふうに思います。質問です。ピカソの泣く女の模写を勉強しています。著作権のことの知識がなく水曜日限定か木曜日鬼公表どちらで公表していただいたらいいでしょうか。まあ営利目的、ピカソってね1974年に亡くなっているから今亡くなって50年経った。著作権って何倍だったっけ、50年かなんかでね確か綺麗って言い換わっちゃったから、でもまあ勉強のためということでいいんじゃないかなとは思いますけどね。ただ正直言うてあんまコメントできないですよ。なんでかってピカソの模写ってそんなに意味があるのかなって思ってしまう、今聞いただけで。キュビズムとかをね理解していくとかっていうことならばあれですけど、あんまりこう模写って僕どっちかというと絵の具のこうつき方とか色の混色とかのあれで、泣く女はそんなに あれちゃうかなあんまりごめんなさいね、出す前からはい完全に乾かします。外から少年たちの元気な声が。で、マスキング液ちょっと剥がしてみます。出んのかな、あんま出んないかな。まあ少しこう点がそんなにこう激しい効果ではないですが少しこう出てきたかな。もう軽くスパッタリングした程度でしたのでね。出せない有料会員素晴らしい本当に素晴らしい。もうね最上級 の会員です。としさまとかね、ありがとうございます。もう本当にわかめ川田さんもね、もう、まあ、いつか出してくださいね。もう本当にでもまあ無理なさらずね、素晴らしいですね。もうそういうこういうね、どこから何かこんなん YouTube の CM なんか本当たかが知れてるんですよ。めっちゃ安いですからねまあ私自身はそんなにこうずっと変わってないですけどね、そんなもんなんでね、もうそういう方々がいてくれてもう本当に感謝感謝ありがとうございますということで、ちょっと不透明とかをまだ50分やもんな、めっちゃなんとか粘りながらね、てて白とかをこう少しこう浮き上がるようにこう置いてみたりとか、不透明をうまく使いながらっていう動画やったかな。この辺はなんかね、水に落ちている感じ出たかなと。むっちゃ難しいです。本当にそんなピカソのあれめちゃくちゃそんな難しいかな。もう多分横に置いて模写ってもう本当に横に置いてね、鬼高評価並べて終わりくらいやってしまうんちゃうかなと思って、まあなんか例えば絵の具の質感がしっかりしてるような作家さんとかやったらもうちょっとこうゴッホでもレンブラントでも例えばスフマート的なモナリザ系、ダヴィンチでも、ダヴィンチはねあれだけど
で、そういうのやったら結構言えるかなっていう気はするんですけど、ピカソとかね、まあ、印象派も言えるかなっていう感じはするんですけど、よいしょ、もうでちょっと点描とかで不透明で置いてみたりとか、白ですね、していっております。もし質問あったらしてください。なんとか50分粘れましたが粘った感じですね。まあ、丁寧にやっていってますね。もうね、1200本1300本にもなってきたらね、もうね、動画ね、どんどんことやってますけど、アッキーラと アッキーラと、ね、あとか、うん、それは前からやりたかったんですよ。あ、それプレゼントしよう。もう多分僕使わんからあ、でもアキーラか、ようやく言えた。あれはなんか、それで書いてみた動画みたいなのあってもいいかもしれませんね。アキーラコンテスト、あれって僕出せます？要は年齢制限とかあります？あれ僕出していいかなコンクールにちょっと最近出してないから、なんか出したくなってきてるんですけどね、若干。なんかあれ出していいんですかね。みんなで出しませんか。アキーラコンテストってありますよね。あれ商品とか賞金とかあるんですかね。10万円ぐらい取ったら、あのみんなで、飲みましょうよ1人1万円ぐらいのなんかね、ちょっと高級居酒屋かなんかで飲みましょう。10人ぐらい僕おごりますよ。何の話しとんねっていうね。お金もらえないんですか知らんけど、ふみんさん、感性の問題かもしれませんけど、ピカソの泣く女の魅力が分かりません。どう素晴らしいんでしょうか。まあ、感性の問題かなと思うんですけど、まあ、例えばどう言ったらいいかな、特にこう20世紀の美術、20世紀ですね、1900年代の、例えば1910年頃ぐらいからかな、それまでっていうのは、例えば印象派っていう人がたちがこうね、アメリカでブームになってみたいな感じ でその後になってくると、このセザンヌっていう人が後期印象派って昔僕らが習った時は訳されたんですけど、ポスト印象派、要は印象派の次の人たちという括りになってくるんですね。でその括りの中でこうセザンヌっていう絵描きさんがいて、でセザンヌっていう絵描きさんを、うわこれめっちゃ新しいやん、めっちゃかっこええやんっていうことで、若い作家さんたちがリスペクトしていったんですよ。まあ印象派から次の、なんかめっちゃこの描き方とかかっこえない、このタッチとかかっこえない、見せ方とか構図とかかっこえないってなっていって、その20世紀の美術は幕を開けていくわけですよ。でその中で、お、見方ちょっとなんか僕ら、要はカメラというものが出てできてきて、でそのカメラっていうのによって、じゃあ絵ってどういう、絵の意味ってあんのみたいな話になってきて、もうみんなでわちゃわちゃね飲んで話したりするわけですよ、こうね、若いこう作家たちは。でその中でセザンヌ先生めっちゃすごいねみたいな話になって、でこう今までのね、こう前後関係を出していくようなパースの遠近法の取り方から、そうじゃないこうやり方もあるんやっていうことになって、その中の一つの考えとして、ああじゃあ物の見え方っていろんな角度からこう見て絵にするっていう、こうキュビズムっていうんですけど、おこれもありなんちゃうのっていうのをブラックっていう人がね、やったところあるんですけど、それをシレートピカソっていうのはなんかね、もうまあ僕はパクったんちゃうかというふうに思っているんですけど、ピカソが開発したみたいな、僕はブラックやと思ってるんですけど、いろんな見方をして描いたのが、まあ、泣く女という絵なんですね。でそれがだって、あれ何年かはちょっと分かりませんけども、で今から100年前の絵ですと。
じゃあ皆さんは100年前 の, あの素晴らしい映画とか100年前の素晴らしいなんかベーブ・ルースあたりがこう走ってちょこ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 走ってる映像を見てうわすげーって感動しますか？ね、で感動する人もいるんですもちろん、ね、でも感動しない人ももちろんいるというだけの話だと思うんですよ。当時の最先端であったことは事実でも、まあ、それを感動する人もいれば感動しない人もいるということで別にそれはそれでいいんじゃないかな。ふみさんそれでいいですか？で100年ぐらい前のものに対して皆さんが全て感動するかといったら、ね、そういうわけじゃないじゃないですか。だからあのでもあこういう考え方があったりこういう、こうアプローチをしたんやなっていうことを知るということは大事なんですよ。だから別にもう嫌い嫌いやとかって、いうふうに閉じてしまうというのは僕はあんまりこう、まあ、美術とかをやっていきたいならば必要ないことやなというふうに思うし、閉じる人っていうのはもう全くわからんって言って、遮断するんじゃなくて100年前のと何でもそうじゃないですか。CG とか出だした時めっちゃ感動したけど今もそれをもう圧倒的に超えて、ね、あれなってるわけじゃないですか。 AI でめっちゃすごいことなっているとなんかねっていうのとか、AI も出だしの時ね、なんかあの可愛らしい女の子とかが できてすげーってなったけど、なんかちょっと手がなんか変なとこから3本目生えてたりとかしてたりしたじゃないですか。でそういうのがこう徐々にこう修正されていったりとかして、皆さんの生活に当たり前になっていて、でも出だした時は結構何でもその衝撃があるわけですよね。こんなんでいいですか？だらだらと長々と喋りましたが、あ、瀬中さん何ですか？悪いなぁ、壱岐島で見ていますと九州ほぼ桜散りましたが、ここはまだなんと咲いてますだそうですよ。本当瀬中さんね、プロの画家が応募無料の一般公募展でどんな評価もらえるかすごく興味あります。いや僕違う名前で出しますよ。坂赤勝也かなんかで、坂赤カツオかなんかで出そうかなと思いますよ。そんなんね。あの匿名希望ペンネーム坂赤、青い昆虫の坂赤俊雄かなんかで名前変えて出しますよ。へへへへ本名で出せって書いてないでしょ。多分書いてあるんですか？そこまで書いてあったらあれですけど、ペンネームとかで今作家さん結構いますもんね。よし、坂赤敏夫でいこう。 DJ 坂赤にしようかな。 DJ 赤坂にしようかな。 DJ なんかやってないのに。何号ぐらいですか？15ぐらいやったらいいのにな。でかいのはしんどいので全然違う絵描きますよ絶対。一回どっかの絵の具会社の主催の出したら先生対象外ですって言われたんですよ。はって言って、僕40万円やったんですけどね、なんか画材10万円券もらえますみたいな、 H からか始まる会社ですけど、あの対象外ですって言って、もうって言われて、えってどう見ても募集要項見たらあの OK ですなんですよ。あもう40以下の若手作家支援しますって37か8の時腹立ったっすもんね。それでね、えって電話かかってくるんですよ。どういうことですかって。逆にとあるのあのとある、H から始まる美術館さんはですね、もうそれはっきりとやっぱりこう若手の、もちろんそれも30代やったからですね、今から11年前かなんかで、ね、OK なんですけど、ちょっと名前がもう売れすぎてるからということで、でもぜひということで美術館長賞という賞をつけてくださって、一等賞と同額のをくれたという。素晴らしいですよねその対応ね。一方その H という絵の具会社さんは別に素晴らしかったですよ。電話をわざわざいただいて、ね、なんか絵の具好きなのくれますみたいなことを言われたんですけど、じゃあY から始まるどこかの大学と共同研究したやつくれって言ったら、それダメですってわけわからんこと言われたんですけど、どこかの上野にあるですねそれくれって言ったらダメって言われて、はーってなったんですけど、はい、口が悪いですね。面白いですか？皆さんね、想像してみてくださいね。
はい、その、まあ、僕の友人の王くんがですね、その H社から出してる超高級絵の具、の研究を1年間だけ手伝ったんですが、もうやめとこう、その悪口は4号いいね。何がいいですか。坂赤敏夫、青い昆虫の坂赤敏夫、青いクワガタの坂赤敏夫でいきましょうかね。悪いこと考えてますね。美術館に買われたんです。美術館に買われましたよ。あの有名な千葉にある H っていうね、もうありがとうございましたって言うんですね。 HK 美術館ですよ。2013ね、僕2枚しかないんですけど、あそこの美術館にね2枚しかないの、なんかいろいろ手伝うんですけどね、2枚しかないんやけどって言うんですけど、よいしょ。もうこすられまくった、なんかね、もう僕の巡回とか、今どこ、あ、そう、今は確か あそこの方、なんか新潟の方行ってますよね。僕の映画もこすられすぎて、なんかあれなってんでしょ、なんていうの、写真撮りコーナーになってるんですよ、私のにね。送って、友人から送ってきました、なってたよって。なんか顔切り抜きパネルにするって初め言われたから、あ、いいけどって言って、もういいけど、ね、おもろいっすかって言って、いや、好きしてくださいって言うたんですけど、もう擦られすぎるとそうなってくるって、何でもいいよいいよって言い続けてるとね、そんな風に擦られるということがね。まあ、その新潟の方で展示しているそうですよ、その辺ね。という感じで、どないでか、こんな塩梅で1時間4分、ほら、これ粘った方ですけどね、もうこれでも相当ね、もう限界マックスよろしくって感じですけど、まあ、この水面などもね、まあ、不透明とかも使いながらですね。音大丈夫でした？ちょっとマイクの設定がなんか一回あれポシャだったんで、もう一回作り直した。ことまあそぎよ、嫌ですよ、バレますもん、そんな絶対もバレないようなもんね。DJ 坂赤にしようかな、ね、DJ 坂赤さんにしようかな、バレるの嫌ですから。4号いいな、何月ですか、の機会ですか、いいね。何が賞金ですか、10万ぐらいだったらみんなで飲みましょうや、東京メンバーズクラブで飲みましょうよね。東京メンバーズクラブで、東京でしょあれね、いいですね。わあ、ちょっと どうなんでしょうかな、なんか全くあれやな、なんかいろんなあれで、あ、楽しかった、こんな話ばっかりしたな、今日なんかやばい話してたような気がするからな大丈夫かなちょっとなんか昨日 の居酒屋とあれが残ってんのか、居酒屋ちゃうんだ、昨日はどっかの、ま、テレビ局の1階で飲んでたな。えらい静かな、今日外でなんかやったのかな、岡本誠、いいですね、岡本誠にしましょうか、岡本誠にしましょうか、いいですね、なんといい名前じゃないですか、岡本誠にしましょうかね、4番ファースト岡本誠にしましょうか、いいじゃないですか、ありがとう、さすが知恵さん、僕の心をしっかり分かってわしづかみにしてくれる、あの素敵な、ね、ネーミングをありがとうございます。岡本か誠最高ですね、いいですね、という感じで、まあ、こういうのなんかジェストとかでやってもいいと思いますよ、なんか点描とかね、なんかね併用しても面白いかもしれませんしね、こう今もチャイニーズホワイトみたいなんで点点点点って言っておきます。去年は8月1日から9月25日が応募期間、お、いいですね、まだちょっとゆとりあるやないですか、いいね、やろうかな、4号ね、F4?M4? いいね、完璧やん、よし、
岡本誠いいですね。何がいいかな、どんなんでいこうかな。もう絶対日頃の絵とちゃうのでいこう。すごいでしょ。何を2枚ですか。4号です。賞金のことが出ないな。アキーラを全体の 50% 使ってたら OK なのも面白い。 50% そんな判別つくんかね。いいね。ダリのマリア、キリストの絵、かっこよさに脱帽しました。いいですね。綺麗な今年の最後の桜。もうすみません、完全に最後じゃないと、明日月曜日からですね、長野県の方に行きますのでそこでもしかして桜と、あとこの間アクリルの、動画も実は撮っててですけど、もうライブ配信自体はもうこれでもう終わりにしようかなと思いますけども、最後こんな感じで点々点を打っていってます。ネチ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 と。いや楽しいね、こんな楽しいあれをね、こんな楽しいことをあれしてくれたこう YouTube さんも、こういうパーソナルコンピューター、いわゆるパソコンを作ってくれた人も、ね、皆さんとこうつないでくれたジョブズ君も、ベリベリ感謝しながらですね、本当ありがとうございました。ちびっこうと蝶々を取りに行こうかなと思います。めっちゃ可愛い弟、もうめっちゃめっちゃ今もう蝶々鳥になったって言ったらもう走り回るんですよ。考えられないぐらいこう体力があるんですよ。めっちゃ可愛いんですよ。うわー言うて走っていくんですよね。で取れんかったらもうグワー泣くんですよ。なんでそんな泣くのと、お兄ちゃんに横取りされたりしたんですよ。もうめっちゃ泣くんですよ。すごい負けず嫌いで、今日はどっか連れてってあげようかなと思います。嫁はんも休ませてあげやんとね、という感じでございました。ありがとうございました。1時間9分、これでもかなりベリースローリーに変えていった方なんですけどね。家ですね。まあなんかこう動いてたり、この辺が主役やったり、ここのとこやったりすると、こっち側に、まあ、こういう塗り残しとかも味っていうかね、遅刻品よビュッと描き、明日朝に見えてなかったごめんなさいね。ありがとうございました。明日も暇やったらやりましょうかね。可愛さ神、もうそう、でも可愛いって言うと怒るんですよ。かっこいい可愛いねって言うとね、かっこいいって怒るんですよ。それがもうめちゃめちゃ可愛いんですよね、という感じでございました。あんばいじゃないですか。皆さんありがとうございました。お兄ちゃんたちはおりませんので、以上でございます。書けそうでしょこのぐらいね。まあ不透明とかも使っていいかもしれんし、このオペラとウルトラマリンみたいなのやるとなんかええ感じで分離してくれるから、もう勝手になんかピッてなって、なんとなく光の方向だけを意識しておいて、上の方はちょっと明るくとかね、影が落ちてるとか、そういうの意識できたらいけると思います。ということで、なかなか素敵な絵ができたかなというふうに思います。まあ暇やったら明日もうやろうかな思いますので、よかったらお付き合いください。2位やったやつやる、あ、なんかアクリルと油絵みたいなやつ、まあそんなんでもいいか。